俳優やミュージシャンとして活躍する一方で、自らプロデュースしたラーメンガモンの店長を務めた川合ガモン。ラーメン作りに情熱を注いできたガモンが、さらにラーメン道を極めるため日本全国へラーメン修行の旅に出る。川合ガモンのラーメン道。今回訪れたのは福島県白河市。奥の細道の出発点として有名な東北地方の玄関口。今回は白河ラーメンをいただく。さあ、白河に着きました。ここ白河はですね、出雲、信州、そして盛岡、そこと並んで、日本四大そばどころの一つなんですが、ラーメン屋も結構あるんですね。市内には100店舗ほどあるそうです。ここ白河ラーメンの特徴としましては、豚骨、鶏ガラなどで取った少し濃いめのスープ、醤油のスープですかね。そして、手もみ、手打ち、これが、白河ラーメンの特徴だそうです。さあ早速行ってみましょうか。まずはですね、白河ラーメンのルーツを知るべく、この店なくしては白河ラーメンを語れないという虎食堂さんに行ってみたいと思います。目の前は畑ですよ、田んぼといいますかね。いやー、この立地はすごいな普通にポツンって虎食堂ってありますけど、楽しみですね。ここは大崎さんもおすすめのお店なので。早速いい匂いがしますね。こんにちは。どこでも大丈夫ですか？中華、手打ち中華、ショート中華、つけ麺、ワンタン麺。手打ち中華を一ついただきますか。いいお店だな。なんかとても落ち着く。麺を手で打つことによってよりコシの強い麺ができるため、虎食堂では手打ちにこだわっている。こちらが鶏だしの効いた虎食堂の手打ち中華。麺は手打ちで、弾力のあるもちもちとした食感がたまらない。いただきます。すごい鶏のいい香りだ。濃厚な鶏の
鶏の旨味がギュッと詰まったスープですね。また麺がこの手打ちなんですよね。おいしい、もちもちしてて、ちょっとそこいらのラーメン屋さんの麺とは違いますね。手打ちだからですかね。触りがいいです、この麺。つるっといけます。あ、おいしい。白川というのはそばも有名だからか、そばっぽいテイストもあるような感じがしますね。うーん、美味しい。これ麺大盛りすればよかった。ご主人は忙しいかな。ご主人今お忙しいですけど、こんにちは。お話とか。あ、いいですよ。麺がすごい美味しかったんですけど、すっごい美味しかった。全部手ですからね。手で、手でもう粉から全部こう練って、はい、もう手で伸ばしてって、切り刃だけ使いますけど、はい、それまで全部手です。やっぱりその手で打つっていうのは、例えばこの白川が、そばが有名だったりするのが関係してたりするんですか？そう、まあ先代がそばができるんだったら、ラーメンもできるんじゃないかと。中に入ってる成分性分かればね。そんで、作り上げて、やったのがやっぱ先代が取り入れたの。今からもう40年前。それから手で作るようになって、例えばそういう配合を変えたりとかしてる。いや、それはしますよ。配合は変えますよ。だけどやっぱり手で作る限定と一緒です。そこは一緒で、そこは変えないで。あんまり変える必要もないです、技術があれば。大体配合を変えるとかいろいろな機械で麺を打っていくでしょ、はい、やっぱ粉の種類に変わるでしょ、やっぱり、はい、もうやってるからやってたから分かるけどそういう関係でやっぱりね、機械だからやっぱりそれにこだわらなきゃならないですよ。でも手でやる場合には、このとこあんまりこだわらなくても、ある程度技術で持ってくるんですよ。そうなんですか。で、やっぱり一番いいのはやっぱり優しい。手で作るやつです。やっぱ愛情ですか。愛情っていうか、こう手作りで大変でしょ。いや、大変ですよ。手間暇かけて作る。だから人が作るものってやっぱ人の口に入るものだから、はい、やっぱ優しくできる。じゃないとやっぱりできない。ちょっと勉強になりました。ごちそうさまでした。ありがとうございました。ありがとうございます。お疲れ様です。元祖白川ラーメンの虎食堂。味を学びたいと何人ものお弟子さんがここで修行をし巣立っていった。虎食堂の手打ち麺を食べるために県内外からたくさんの客が訪れる。いやー、美味しかった。またこの白川でこんなハイレベルなラーメン屋に出会えるとは思ってもいませんでしたね。いや、すごいいいな手打ち。俺も一回やってみたいな。次なるお店へ。ここですね。元フランス料理のシェフがやってるラーメン店、喜楽さん。ここでチャーシュー焼いてるんですかね。こんにちは。おすすめは何ですかね。チャーシュー外で焼いてたの分かると思うんですけど、はい、チャーシューがおすすめです。まあ、チャーシューおすすめ、はい、で、あとごまチャーシューっていうごまタンメンっていうか、チャーシューがいっぱい入ってて、ごまタンメンがおすすめですか。はい、じゃあごまタンメンでお願いします。はい、どうで一番炭火焼きチャーシュー。
お待たせしました。こちらが喜楽自慢の一杯、ごまチャーシュー。時間をたっぷりかけて作られたチャーシューは口に入れた瞬間にとろけるほど柔らかい。いただきます。ああ、すっごいいいごまの香りがしますね。スープ、あ、なんだろう、ラーメン屋のスープの匂いとちょっと違うぞ。上品な香りがする。ああ、変わってて美味しい。なんだろう、野菜かな、野菜の味なのかな。ちょっと香草のような。じゃあまずそのおすすめのチャーシューをいただいてみますか。すごくチャーシューみたいな、あ、このなんかラーメン屋ではちょっとないくらい上品な味わいです。麺が、ここもちょっと手打ちっぽい感じで縮れてますね。うん、ここの麺ももちもちですね。新しいラーメンだわ。美味しかった。いや、なんだろう、今まで味わったことないラーメンですね、これも。不思議。なんかやっぱルーツはフランス料理という感じがしますね。ごちそうさまです。いや、美味しかったです。なんか今までちょっと味わったことないラーメンですね。スープなんかこれは何で取ってるんだろうっていう感じがするぐらい結構変わった風味というんですか、はい、多分初めて見る感じじゃないかなと思うんですけど。はあ、なんでこういう風になる。そうですよね、取り方はもうフレンチのコンソメの取り方はそのままやってますから。卵白を入れアクを取り澄んだスープにしている。そうそう、この香りが出ないんですよ。独特のなんか野菜と鶏の合わさった、はい、どうやって取るんだろうと思うんですけど、はあ、ありがとうございます。いい、あとすみません、チャーシューとかって今焼いてたりします。はい、あ、今ちょうど、はい、焼いてます。あ、見せていただくこといいですか。はい、ああ、お、ああ、すごくスモークのいい香りが。やっぱドラム缶が一番いいですか。そうですね、前にあのホテルに行った時ですね、はい、ドラム缶で、燻製を作ってたんですよ、はい、その燻製を作ってたというヒントもありまして、はい、じゃあチャーシューもドラム缶でやってみればより美味しい、より美味しくできるんじゃないかっていうのはやはり感じですね。いろいろ勉強になりました。ありがとうございます。ごちそうさまです。じゃあまたちょっと白川に来た際は機会があったらごちそうさまでした。はい、ありがとうございました。
フレンチの技が見事なまでにラーメンに生きている喜楽。洗練された上品なスープが人々を魅了している。ドラム缶を使用したチャーシューはじっくりと時間と手間をかけて作られている。白川に来て、2軒回ってみました。1軒目のトラ食堂さん、この手打ち麺はとても僕には強烈なインパクトでした。ご主人がやっぱり気だよねっていう、その技だったり気だっていう、なんか目に見えないものを感じたような気がしました。2回目の喜楽さん、こちらはフランス料理のシェフをやっていたということで、独特の手法で作っていたんですけど、これもまた今までない味わい、特にチャーシューですよね。スモークのチャーシュー、もうこれだけでご飯何杯にいけそうだし、お酒も何杯もいけそうな、強烈な一品でした。さあ次行きましょうか。次なるお店へ。いやまたすごいとこにありますね、この店も。ここ白川でもですね、少し変わったスープが人気のお店があるそうなんですが、ちょっと行ってみたいと思います。ここか、奥州白川太鼓の坊。お決まりの頃お伺いします。はい、すいません、はい、おすすめは何ですか。おすすめはチャーシューの方が葉山高原豚を使ってまして、はい、一応それぞれのチャーシュー麺をおすすめにはしてるんですが、はい、琥珀がオリジナルラーメンでして、ここがここのオリジナルラーメン。そうですね、うちでしかない味なので。ああ、そうですか。チャーシュー麺が一番人気はあります。じゃあ琥珀でチャーシュー麺にした方が一番のおすすめですか。はい、わかりました。じゃあ琥珀チャーシュー麺一つお願いします。はい、かしこまりました。少々お待ちください。塩でも味噌でも醤油でもない太鼓の棒オリジナルラーメン琥珀。どんな味なんだろう。塩でも味噌でも醤油でもないって。ちょっと作ってるのをみたいな。ご主人こんにちは。あ、こんにちは。作ってるところとか見せていただくこと可能ですか。あ、いいですか。あ、注文の中も OK ですか。ええ、どうぞ。すいません、お邪魔します。まあ、食べる前なんで。秘密を聞き出せるか。お願いします。ご主人、琥珀の返しってどれですか。あ、これですか。あ、それですか。ね、色もこんな色なんですけど、ちょっとラーメンになってまた色違います。そうですね、返しの中ではちょっと薄めな。そうですね、はい。これもなかなか見たことないんじゃないかと。わかんないですね。後出しなんだ。じゃあちょっとそろそろ席に戻って待ってます。はい、お待たせしました。琥珀チャーシュー麺です。どうぞ。こちらが太鼓の棒一番人気。琥珀チャーシュー麺、一口ごとに味が変わるという不思議なスープ。いただきます。美味しいな。あっさりしてて。では麺をいただきましょうか。あ、ここも低
打ちですね、この感じは。美味しいなぁ。トラ食堂さんよりちょっと少しもちもち感が強い感じもします。やっぱり手打ちはうまいですね。チャーシュー、歯ごたえ抜群のチャーシューですね。スープで、何で取ってるんですか？秘密？秘密ですね。やっぱそうですよね。もうなんかちょっとやっぱ乾物系なんかいろんな、例えば貝柱とか、なん例えばあと僕前に以前白エビかな、どっかで白エビを食べたんですよ。富山かなんかで白エビの出汁の甘みにちょっと似てるような感じもしたりとかするんですけどね。まあ食べてる人のご想像にお任せってとこなんですけども、そうですか。もう完璧ないろんなブレンドなんであまり言えないんですよね。ブレンドなんですか、いろんなもの、ね、だから原材料がもうそのものズバリじゃないってことなんで、あ、いろんなものを足してここまで来た、ね、そうですか。いやいや美味しかったな。独学で現在のスタイルを築いた奥州白川太鼓の棒、一番人気はご主人のひらめきから生まれた全国でも珍しい不思議な琥珀スープ。いろいろ聞いたけど最後まで教えてくれなかったな。もう一押しだったな。今回、3軒回って僕はこの白川ラーメン非常に衝撃を受け、忘れられない場所となりました。そして三軒共通して、僕が思ったのは、三軒とも麺が美味しかった。中でも虎食堂さんのこの麺は、いや忘れられないですね。実はあの虎食堂さん行った時に、僕もこういう麺を作ってみたいなって、思ってしまいました。それくらい衝撃的でしたね。もう12本やって結構回ってきたんですよね。ほんといろいろ勉強になったな。我慢の思うラーメンとは。